前回のあらすじ、お客様よりリフォームのご依頼をいただいた株式会社アクト。前回は内装が解体された現場を福田社長自ら確認していきました。いくつかトラブルがありながらもデザイナーと入念に確認していく福田社長。今回は引き続き天井と床を調査し、造作工事前の最終確認を行っていきます。あのレーザーのラインが目しか上げれるラインなんですよ。あ、はいはいはい。もうそれでいきましょうか。いいですよ、目上げてあげたら。でもそこは2ミリぐらいしかへこんでなかったんで、うん、もうそこやけど、あっちはもうがっつりかぶってきよったんで、あれから35なんで、うん、ちょっと上にしました。これは寸さんの天板。天板。天板に。うん、はいはい。もうこれで、あと残りはもともとの回り口の。うん、あの切りが板の範囲にやっぱ収まっとるんで、はいはいはい、私こんだけ高さが違ったんですよ、もともとの天井。あ、なるほどね。私これでいきます。はいはい。あ、まだ ここで胴中な横流すと言ってました。うん、これですもう。これが下地面ぐらいにしたいなと思ってたんです、うん、あ、これが下地面。うん、はははこれか、もしくはこれ実はこれ上からガンバンとかこの幅で貼ってるだけだ。あ、ほんまやね。これです、これめくってもう胴口ってボーッと流ししもってもいいですし、あ、いや全然、あのゴボと吹かしもでも全然問題はないんで。あ、ほんなもやりやりよいよ。そうなん、そうしますわ、うん、ここに胴口打ってもどれぐらい。そうなんです、これめくったらええかなと思いながら、タッチがどうかわからんね。うん、まあ一応そこはもう全部キャッチ出します。あ、はいはい。一応もうマグさんはあの高さでいいんですよね、クローゼット。もうそれで頼んじゃってる。2035ですね。あ、そう、 5.5 ってちょっと高めにしてます。あ、はいはい。35やし、5ミリぐらいクリアランス見てるんで。あ、いいっすよ。うん、他も、うん、もうちょっと高くない。天秤は、うん、切りかかすんし。あ、いいっすよ、ちょうどいいじゃないですか。うん、と思って、その高さに一応セットはしてますけど、あれ、こっちの位置2035やったっけ。2035です。クローゼットも、なんかそういうふうに聞いてたんで、一応このまま。ただクローゼットのところだけカモイが来るんで、ちょっとこう下がる。カモイの高さに合わせます、こっちの垂れ壁ものがこう来るでしょ。上ラインで合わせるのか、それともこのここの高さで。あ、上ラインで揃える。上ラインで揃えます。うん、やばい。ほなもう、このままでいったらいいですね。あ、そうです。このままで全部だったら。うん。ほなもうそこも、一寸五分かなんかズボーッと柱しとくんで。はいはい。こっちはあれか。あの、真柱でもいいですよね。産後の一寸かなんかで切って、縦入れて。縦入れて。こっちはクローゼット強いんでね。垂れてきよったら、ちょっとウッドショートになるんで、また、一寸五分いますけど。こんなとこっすね。うん、ここからリビングの床を剥がして、床の傾きに問題がないかを確認していきます。自動調整しようってやつやから。うん、OK。190。一応こっち行こうか。192。192。え、ごめんなさい、こっち行くやったっけ。190。2ミリ誤差。2ミリ?2ミリ。いや、むしろあの床がね、張ってた時やったら、はいはいはい、ベロンベロンやったんですよ。床自体がボンドが剥がれて、はあ、で、余計どガタガタに思えたんですわ。うん、ここ見てくれる。はい。あ、190や。2ミリ誤差ってまあまあレベルやな。まあまあレベルです。あ、ほな、わざとそのこの上、一番端の、はい、ここ159。159？はい。うわ、159。まあ、8ぐらいやな。154。まあ、これは、上がりすぎとる。いや、下がってる。その敷居は外してもいいですし。あ、まあね。うん。ちょっと残したところでカットして、もうこっちこの柱際でカットして、うん、新しいものを入れ替え、はいはい、まあ、できたら注入剤かなんかで、うん、切っておいた方が今後のことを思うといいですね。うん、そうしますか。うん、っていうのが思ってたんですわ。ほんで、あの敷居撤去するのと、でもあとそこら
帳尻合わせで行くのが良いかなと。私も値段は一応、もう今社長がまた入れるやつ、真ん中で値段カットして、でもうこっち側、もう帯やり替えるのでもうどっちでも邪魔になるんで、こっちの方も撤去で新たに。ただこの値段ピッチがね、バラバラなんですよ。お前さ、まあでもそこまで広ないなと思ったんで。そうなんですよ。ほんでここまで広くないんです。だから一応全部上の釘は二人に抜いてくれって抜いて持ったんですよ。で使えるとこはそのまま使いたいなと思ってるんですけど、でそこで切るんやったらもうあそこだけなんか変な継ぎ方したるんで、3本だけ、逆に向こうまで伸ばせ、1本もんでちゃんと行こうと思って、でもうほんでこっからこっちだけこの値段ももうやり替えて、多分抜いたら割れるんでっていう風なのがええかなと思って。まあまあそうしてあげましょう。ここまで来たんで一回でも見てはもらいたいねんけどな。最後にお客様にも実際の様子を確認していただきました。ちょっとここ、まあ、めくる予定なかったんですけど、荷物取れたら床がもうベコベコになってたんでめくらしてもらったんですけど、もう床がねこういう風にこっちが下がってるように見受けられたんですね。なんでもうこれ絶対めくらないといけないと思ったんですけど、一回めくって水平機械で確認したら全然水平は問題なく水平だったんですね。こっちはやっぱこの張ってる板がもうボロボロだったんで、めくってしまって正解だったんですけど、ここはもうシロアリに食われちゃってもうボソボソなんですね。でこれも交換させていただきます。であと、もうちょっと今後のことを考えてですね、この塚っていうんですけど木でいってるんですけど、金属製のやつにもう絶対錆びないやつ、これにもう全部交換させていただくんで、これだけちょっとやらせてもらいます。はい、わかりました。めくってよかったですわ。まあ、水平が出てたんでもうこんなんかなと思ったんですよ。パッと意外と大丈夫でした。全然大丈夫だった、よかったです。はい、こっちも同じように断熱材、この発泡スチロールみたいなやつ、もう入れさせてもらいます。屋根はあ、屋根はこれめくらないんですよ。この前ちょっと言ってたんが、何もないですよ、もう板の状態なんですよって言ったらしいよ。で、グラスウール、断熱材、これはちょっと入れさせてもらいたいんですよ。なんでこれはまた全部落とさないですよ。もうポイントポイントでこういう感じで開けて、体突っ込んで中にこう入れていく。こっちも開いてるんでちょっとやって全部入れますんで。はい、すいません、お願いします。いえ、とんでもないです。はい、ご了承いただけたら材料とか段取りさせていただいて、施工の方にすぐに置きさせてもらおうと思って、つどつど見ておいただいて、勝手にちょっと進めたら何勝手にやってるみたいな。いや、はい、そろそろなくなってくると思うんで、もうあんまりそのアクシデント的なのはこの先もなくなると思うんで、見えないところがね。ああ、そうですね。今あらわになってきたんで、はい、あとはもう作っていくばっかりなんで、はい、問題ないかと思うんですけど、まあ、ごめんなさい、ちょっとつどつど確認していただきまして、はい、ありがとうございます。すいません。私たちは新しい空間を作り、お客様に合わせた設計デザインをします。滋賀の最高な職人集団、それが株式会社アクトです。